糸魚川の美味しいものを発見、一品探索。皆さんこんにちは。日本ガストロノミー協会会長の柏原幸太郎です。今日は新潟県糸魚川の親知らずに美味しいものを堪能しにやってまいりました。今日は暑いですね。親知らずはなんか岸壁の町というような気がしたんですけど、ここは本当に海が広がっていてとっても気持ちがいいです。泳ぎたくなるぐらいですけど、とにかく暑くて暑くてしょうがない。でも行ってみましょうか。では今回お料理を提供していただくのは、道の駅親知らずピアパーク内お食事処イサリビさんです。今日はイサリビさんがとっておきの海の幸をご用意してくださっているというので、とても楽しみにしております。いらっしゃいませ。お待たせしました。楽しみですね。はい、はい、これはですね、親知らずの天然の岩牡蠣になります。はい、今が旬のこの海の目の前で採れた、はいはい、美味しい美味しい岩牡蠣、ぜひ食べてみてください。ありがとうございます。旬って言いますと、これいつからいつぐらいまで採れるんですか？これはですね、大体あの今の時期から採り始めて8月のお盆ぐらいまでのわずか 2,3 週間のものなんですね。これが、はい、これは目の前のそこの海で採れる。もう目の前です。はい、皆さんが今見ている海ですね。はい、早速いただきます。はい、ぜひどうぞ。岩牡蠣こんな大きいと思いませんでした。じゃあ一番大きいものからいただきます。いや、とってもクリーミーで新鮮で美味しいですね。やっぱり岩牡蠣っていうのはこのクリーミーさが一番の信条だと思うんですけど、親知らずの岩牡蠣とっても美味しいです。ちょっと日本酒いっちゃいます。では何もつけずに、じゃあちょっと真ん中の方行こうかな。あの海の塩味がちょうどよく入っているので、レモンもつけなくても全然美味しくて、それに負けないクリーミーさとプリプリさが感じて、さすが岩牡蠣は親知らずのが一番美味しいんだっていうのは嘘じゃないなと思いました。ありがとうございます。そうですね、糸魚川の牡蠣やサザエ、モズクが美味しい理由っていうのは、一番はやっぱり栄養価が豊富なことにあります。牡蠣だったりサザエ、モズクの場合、栄養価っていうのは当然海の栄養素になりますね。では親知らずの栄養素どこから来ているのでしょうか。一番は海の底から来ています。海の底といいましても、日本海の中の日本海固有水という海底の方にあるとてもとても栄養価が豊富な水が日本海には溜まっています。その水が親知らずの断崖絶壁にぶつかることによって上昇してきて、私たちの住むような地表表面の水まで届きます。その栄養価豊富な水たちが牡蠣やサザエ、モズクを育てるのに必要な栄養分となっています。お待たせいたしました。はい、あ、楽しみです。はい、今度はお作りになります。はい、サザエと、今回ですね、はい、親知らずの海で獲れたヒラメ、甘エビ、はい、そして今度バイガイになります。あ、バイガイ僕好きなんですよ。はい、ぜひお刺身でお楽しみください。これ全部そこの海で獲れた？はい、もちろんでございます。の天然のもの？天然のものでございます。あ、そうですか。はい、うわ、楽しみですね。はい、ありがとうございます。ごゆっくりどうぞ。はい、いただきます。サザエ、お刺身だとどんな風になるのかをちょっと、うん、コリコリっとしたうまさをすごい感じます。やっぱりお刺身、お酒が進んでしまいますね。うん、これは間違いなくうまいです。
ぱり目の前で獲れた魚のうまさっていうのは僕はあまり表現できないんですけれども、最初にグッと噛んだ時にうまみがガッて出てくるこの感じが、やっぱりなんか東京で魚屋で買ったヒラメと全然違うんだなっていうのをファーストインプレッションですごい感じました。バイ貝は僕実はすごい好物なんですよね。だから寿司屋とか行ってもバイ貝があるとつい頼んじゃうんですけど、甘いですねバイ貝ね。多分バイ貝もこの季節ぐらいじゃないですかね。きっとやっぱり夏、貝は夏が美味しいってよく言いますけれども、バイ貝にしろサザエにしろ本当に今美味しいなと思います。ぜひぜひ今召し上がって、そのためにだけ親知らずに来る価値って絶対あるなと思いますね。すいません、ついつい日本酒が進んでしまいました。いただきます。うわ、すごい。はい、では次、親知らず糸魚川で外せないのがこのベニズワイガニになります。大きいですね。こちらそのようむき身にしたものでございます。味噌と一緒にお召し上がりください。これは、味噌をつけて食べる、そうですね。そうですか。あえて他のものはつけておりません。ぜひ蒸したての味をお楽しみいただければと思います。蒸したてっていうのはこれも、そこの海で取って、もちろん、この親知らずさんになります。でそのまま蒸したんですか。はい、よく茹でるって言いますよね。茹でると蒸すのはどう違うんですか。そうですね、蒸すのはですね、天然の塩味が、持ったままギューッと熱するので、うまみも逃げずに、そのままダイレクトにお口に入ると思います。本当は蒸した方がいいんですか。まず個人的には蒸した方が好きですね。はい、これどれぐらい大きさあるんですか。これですね、約30センチ。これ何年ぐらい生きてるんですか。もうだいたい5年から7年ものだと思いますね。大きさでいうとどれぐらいの量なんですか。そうですね、もうこちらまで行くとだいぶ大のサイズになりますね。1キロ近い。そうですね。うわ、すごいですね。でこのカニは特別1000メートル近い深い場所にいますので、特別なカニになると思います。そうですか。はい、じゃあ楽しみにいただきます、ください。ありがとうございます。わ、美味しそうですね。ちょっとお酒変わって、この謙信、上杉謙信ですね、新潟といえばの謙信をいただきます。これをつけて食べるっていうのを全然味わったことがないので、まずこれからいきます。ああ、本当にねっとりとして美味しいですね。やっぱりカニ味噌はね、どうしようかな。まずこのままいただいていきます。料理長がおっしゃるように本当に塩味、多分海の塩味だと思うんですけど、それがそのままついていて、それが蒸し上がったことによってうまみに変わってるっていうか、うまみが倍化するっていうんですかね。すごく美味しいですね。これにじゃあそのおすすめの味噌をつけていただいてみます。ちょっといこうかな。なるほどね。いやいや、確かに料理長がおすすめするだけありますね。
カニの身だけのうまさって本当にあって、これだけでも全然問題なく美味しいなと思うんですけど、これに味噌のうまさがくっつくことによって 1+1 が2じゃなくて3じゃなくて4ぐらいになっちゃう感じがすごいしますね。糸魚川ではベニズワイガニもとても有名で、たくさんの人に楽しんでいただいております。糸魚川のベニズワイガニが美味しい理由っていうのは、一番はやっぱり新鮮だからです。糸魚川で獲れるベニズワイガニ、この漁場っていうのはとても近いところにあります。なので漁をして新鮮なまま港に持って帰ってこれる、これが一番のメリットです。通常のところですと、漁をした次の日の早朝とかに競りが行われることがとても多いんですけれども、なんと糸魚川、漁をしたその日のうちに漁場から帰ってこれるので、午後の3時に昼競りというものを行うところもあります。糸魚川のベニズワイガニ、美味しい理由っていうのはやっぱり一番は鮮度がとてもいいことにつながっています。よく料理屋さんでカニをいただくことがあるんですけども、でもやっぱり目の前で取れたものをこうやってすぐに蒸して食べるって全然違うなって思いますよね。それはもしかしたらそういうことを聞いたから美味しいのかもしれないんですけど、でも全然美味しいなって正直に思います。これはやっぱりそういうのを目の前で蒸した、それを食べられるっていうことのやっぱ幸せだろうなと思っていて、それができるような環境が親知らずにあるんだな、糸魚川にはあるんだなっていうのはすごく羨ましいな。でもだからこそこうやってわざわざ地方地方を訪ねることによって美味しいものが食べられるっていうことが発見できるっていうことなんだろうなと思いました。美味しくいただきました。お待たせいたしました。これがあれですよね、はい、多分日本で一番美味しいと言われているもずくですね。はい、そうです、自称ですけれども日本一のもずくでございます。もちろん親知らずさんで、はい、こればっかりは手作業で潜って手でつまんで、一つ一つを取ってくるというものです。どう違うんですか？はい、岩もずくですので、はい、もう海の中の岩の部分、生えている部分が限られております、はい、天然物なので歯ごたえもすごいシャキシャキと感じることができると思います。これもなんか容器があるんですか？はい、これも今の夏の時期だけですね。はい、6月の終わりから7月の中旬まで、はい、はいはい、そうですか。じゃあ本当にラッキーですね。ラッキーですね。はい、はい、じゃあいただきます。ありがとうございます。お願いください。もずくが、もずくにそんなに味の違いがあるっていうのはちょっとわからないんですけどね、楽しみですね。あ、でも本当にシャキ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 したっていうか硬い感じがしますね。いただきます。うん、うん、なるほど。もずくって何て言うんですかね、こう海藻、もちろん海藻なんで海藻らしい味なのはよくわかるんですけども、このシャキシャキで噛み切る楽しさっていうのを味わう料理だと思わなかったんですよね。今回、なるほどな、こう噛み切る楽しさっていうのがもずくの心情だっていうことがようやく分かりましたね。なるほどね、こういうのは少なくとも僕今まで食べたことないですね。いや、なんか糸魚川でこんなに新しいものにたくさん出会えるとは思いませんでした。いや、やっぱり本当に日本海、糸魚川っていうのは富山湾の一番端っこだって聞いてるんですけども、多分
富山湾のいいところと日本海と特に新潟県が持っているいいところと両方いいものを持ってるんだろうなと思っていて、今日親知らずに来てたくさん堪能しました。本当にありがとうございました。よかったです。いただきます。たくさんおいしいものをいただきましたけど、実は糸魚川にはまだまだたくさんおいしいものがあると聞いております。今日はもうこれ以上食べられませんけど、また糸魚川においしいものを訪ねに絶対に来たいなと思っています。ぜひよろしくお願いいたします。糸魚川のおいしいものは糸魚川一品市場にてご購入いただけます。ぜひご家庭でお楽しみください。